琵琶湖に注ぐ天の川の川口部、天の川は、滋賀県の琵琶湖に注ぐ一級河川の一つ。前原市柏原地区から奥出川、中井川、佐藤川などと合流して北上し、伊吹山から流れる、万所川や八高川と合流して清滝川を、回る流路を取って、南に流れる。そして、あずさ川や黒田川と合流した後、両前山を源流とする乳川と合流して、 西向きに震度を変え、平野を流れたの後に、前原市四津木、浅妻の境界付近で、琵琶湖に流入する。全長 19km、流域面積111平方 km で、旧坂田郡の約半分の面積から水を集めている。川幅は、前原市長岡付近で約 40m あったのが、川口付近では約 80m になる。 天の川の名称のほか、沖縄川、能登瀬川、美濃浦川、浅妻川などの名称で呼ばれている。特に沖縄川の名称は、万葉集にも歌として現れる。水源はかつて池であり、周囲の埋め立てで狭くなっていき、補助整備事業によって完全に水田となった。この池の跡地には現在、天の川源流小部池跡の石碑が建てられている。 天野川中流域にあたる舞原市長岡の天、野川橋付近1182メートルの流域では、源氏ボタルの名所であり、国の天然記念物に指定されている。源氏ボタルの幼虫の餌になる、川に名の繁殖に適したカルシウム質の多い川であり、源氏ボタルが成長しやすい川である。一時は、乱獲や水質を抱く、水害によって、ホタルが減少していたこともあったが、 養殖によって生息数は回復した。古代には沖流しが天の川流域で大きな勢力を持ち、美達天皇の皇后を排出するなどして名族として栄えた。流域の野戸瀬にある山津寺市神社には沖流し一族の墳墓とされる前方公園墳がある。川口付近の浅妻にある浅妻神社の境内には星川の墓、または 朝妻王の墓と伝えられる、多方塔の一部が残っており、彦星塚と呼ばれる。また、同じく、川口付近の四次の恵比寿神社の境内には高さ1メートル程度の自然石が立ち、人間天皇の第一女である朝十王女の墓と伝えられ、七夕塚と呼ばれる。男性は、七夕塚、女性は、彦星塚にかに猛出る風習があり、このようにして、 七夕にまつわる伝説がある。こうした七夕伝説は地元でも町おこしとして利用されてきたが、椿文書による作り話であると指摘されている。ありがとうございます。